皆さんこんにちは、クレアです。いつもご視聴いただきありがとうございます。今回はダイソーさんのソフトミックス、この糸を使用してニットベストを編んでいこうと思います。まず使用する色番は SM1 のホワイトを使用していきます。材質はアクリルが 80%、ウールが 20% で 40g、72m の長さ。おすすめの使用針は、かぎ針は15針になっています。この編みやすいチューブトタイプなんですけれども、この糸を使用して編んでいこうと思います。それから使用する道具はこちらです。まずは段数マーカーですね。で、閉じ針。で、サイドを合わせていくのに、この待ち針か、それからニット用のクリップですね。これ普通のクリップでもいいです。これはガバッと開くのですごく挟みやすいので、私はこちらセリアさんのものになります。これを使用していきます。で、それからハサミ。で、かぎ針は号数がすごく大きかったんですけれども、7号針ぐらいでもいけたので、ちょうどいいので7号針 4mm を使用して編んでいこうと思います。それではまず最初は身ごろの裾の部分からリブを編んでいこうと思います。でまずは糸端は糸処理できるぐらいに残して途中で結び目を作ります。で今回9目ぐらいがいいかなと思ったので9目スタートでまず鎖を編んでいきます。1、2、3、4、5、6、7、8で9と9目編みました。で編んだら鎖を1つ立ち上げます。で2目目の鎖の裏山、ここから9目分の細編みを裏山に編んでいきます。まず1つ目の細編みを編んで、でマーカーつけておきたいと思います。でつけたら次の目の裏山に細編みという感じで裏山1つずつを取って最後の目まで細編みを編んでいきます。細編みを最後の目まで裏山に9目分編んできました。で、0に合わせて測ると、こんな感じで測って、だいたい 6.5 センチぐらいの長さになってます。で、だいたい 6.5 センチぐらいでいこうかなと思います。で、次2段目ですね。鎖を1つ立ち上げて、裏を向けます。そしたら、一番最後に編んだこの細編みですね。ここの鎖の上の半目1本を取って、リブ編みを編んでいきます。まずは1目編んで、で、わからない方はマーカーをつけてみてください。はい、わかる方はつけなくても大丈夫です。で、次の目のこの鎖の上の半目1本を取って細編み。鎖の上の半目1本を取って細編み。という感じで端まで上の半目を取って細編みを編んでいきます。はい、こんな感じで編んできました。最後の目、一番最初に編んだ細編みのところも上の半目1本取って細編みを編みます。はい、これで2段目の終了です。では次3段目いきます。まず鎖を1つ立ち上げる、その鎖もちょっと小さめな方がいいので、あまり大きくするとここのところが広がっちゃうので、小さめな感じで鎖を1つで編んでみてください。で、くるっと向きを変えて、一番最後に編んだこの細編みの上半目、もうここからは2段目と同じになるので、細編みを編んで、わからない方はマーカーをつけてみてください。で、編んだら次の目の鎖の上半目1本取るという感じで、往復編みでここに書いてある段数まで編んでいきます。リブ編みで65段編んできました。で、この状態で一度測っていくと、だいたい42センチぐらいの長さまで編んできました。で、縦の部分ですね。これで測ると6センチちょいですね、の長さになっております。はい。ではですね、ここからリブ編みは終わったので、今度上の方に編んでいこうと思います。では1段目は細編みを編んでいきます。で、1段ごとに1目ずつ編んでいこうと思うんですけれども、このボコッと出ているところ、これ裏側になります。で、何もないところ、これが表側なので、表裏、表裏の順番になってると思うんですね。表の部分はこの細編みの足の真ん中、これを割って細編みを編もうと思います。で、裏の部分は、この一番上のところ、ここにね、細編みの頭のところがあるんですけど、ここにスポット入れて編もうと思います。で、足を割って、で、ここのところ、間というか細編みの頭のところに入れてっていう感じで1段目編んでいこうと思います。で、65段あるので、65目分の細編みは編みます。まずは鎖を1つ立ち上げて、1段目は
足を割ってなので、この足を割ってまず細編みを1目編み入れます。で、マーカーをつけておきます。で、マーカーをつけたら次2段目はボコッと裏の方ですね。ここにシュッシュと棒が2本あると思うんですけれども、この上のところ、ここに入れるとほんとスポッと入れれるので、ここの場所に入れて細編みを2つ目編みます。で、3目目は足を割ってなので、真ん中のところに入れると2本取れます。この状態で細編み。で、次のところはこの頭のところですね、に入れて細編み。足を割って、で、この上のところという感じで端まで編んでいきます。こんな感じでずっと端の方まで編んできました。で、最後のところ、これ65目目は、奇数目になるので、この足を割って編むことになるんですけれども、まず足をこんな感じで割って、この糸端をですね、ちょっとこっちの方に巻き込んで、これで細編みをもう最後編もうと思います。はい、そうするとちょっとここがね、穴が開きそうになるんですけれども、こんな感じで巻き込むことによってこの糸がこっちに行くので、穴は大きくならないかなと思います。はい、これで1段目終了です。で、次この上からが模様編みになるので、模様編みの1段目として数えて編んでいこうと思います。それでは1段目からは長編みを編んでいきます。で、長編みの立ち上げ方法っていうので編んでいこうと思うので、こんな感じで長く引き伸ばして時計回りの方向にぐるっと回します。で、そのまんまで中指で押さえたまんまでくるーんとねじって、今編んだ最後の細編みの頭に入れてかけて引き出してきます。で、この時にもずーっと押さえたまんまにして引っ掛けてから最初のこの2本だけを引き抜きます。で、次に手を離してからかけて全部を引き抜くという、これで長編みの立ち上げになりました。で、横のところを向けると鎖っぽいところがあります。ここにマーカーをつけておきたいと思います。ここに最後また編み入れるのでつけておいてください。そしたら次から模様編みは3目で、3目で1模様の模様編みを編んでいきます。で、今これ立ち上げで入れたところ、その次の目から1、2、3と3目ですね。ここまでで3目1模様の模様編みです。で、まず一番最初の目、これはスキップして、次の目、ここに長編みを編み入れます。まず引っ掛けて、2目目のところに入れて、かけて引き出します。で、かけてから最初の2本。で、かけて次の2本を引き抜いて、長編みを1目編み入れます。そしたら、今入れたところのその隣の目、ここにまた長編みを1目編み入れます。そしたら今度は1目目ここスキップしてると思うんですけれども、ここにバックして戻って長編みを編み入れます。このまんま表から入れまして、で引っ掛けて引き出してきて2本ずつ引き抜きます。そうするとここがねちょっとバッテンになったような感じで交差編みなんですけれどもになるので、これをもうずっと続けていくだけです。はい。で、ここが1、2、3目目で、3目目の一番最後じゃない、2番目に編み入れたところ。その隣からまたこれが1、2、3と始まっていくので、まずここの1番目はスキップ。次の目のところに長編みを1目。で、次隣のところに長編みをまた1目。で、1目スキップしたところにバックして戻って、これで長編みを1目編み入れます。で、また入っていたその隣から1、2、3とここで3目作ります。なので、1つはスキップ。で、2つ目のところの細編みのところに入れて長編み。隣の目に長編みを1目。で、1つ開けたところ、ここにバックで交差編みで長編みを1目。はい、こんな感じですね。こんな感じでまた端の方まで編んでいきます。こんな感じでずっと端の方まで編んできました。そしたら残り1目だけ残るかなと思います。で、この細編みのところに長編みを1目編んで、これで1段目終了になります。
では次、2段目は鎖を1つ立ち上げて、くるっと向きを変えまして、このところ2段目とか偶数段ですね。それは細編みと鎖を編んでいこうと思います。まず最初細編みなので、長編みの頭のところに入れて、細編みを1目編んで、で、マーカーをまたつけておきます。そしたら、この3目でまた1模様をやっていこうと思うので、まず一番最初のところ、3目1模様の一番最初のところは細編みになります。で、真ん中の目、ここだけがね、鎖になるので、鎖を1目編みます。ちょっとね、大きめに編んでみてください。で、鎖のところはスキップ。で、次の目にまたスポット入れて、細編みを1目。これを繰り返していきます。まず一番最初のところは細編み。次の目が鎖。ゆったりめに編んで1つスキップ。で、次の目が細編み。で、一番最初のところ、細編み。真ん中の目、3目1模様の真ん中の目が鎖になります。ゆったりめに編んで、最後の目ですね、3目目のところが細編み。という感じで、細編み鎖、細編み、細編み鎖、細編み。この順番でまた端まで編んでいきます。こんな感じで端からずっと編んできました。で、最後、ここで細編み、鎖、細編みと模様編みの上に編んだら、最後は1目だけ残ってるかなと思います。立ち上げのところなんですけど、ちょっと広げてもらうと、ここに穴が開くかなと思うので、ここにそのままスポット入れて、細編みを最後に1目だけ編みます。はい、これで2段目の終了です。それでは次、3段目です。まず、長く引き伸ばす立ち上げ方法で立ち上げていきます。編み方は1段目と一緒です。くるーんと引っ掛けて、最後に編んだ細編みの頭に入れてかけて引き出してきて、2本ずつ引き抜いていきます。で、マーカーをこの横の鎖っぽいところ、はい、ここです。ここのところにつけておきます。で、1段目と一緒なんですけれども、細編み、鎖、細編み。ここでもずっと一つの模様編みになっていくので、2つ目っていうと鎖のところ、こっから始まります。その鎖のところ、ここにスポット入れるんじゃなくって、この鎖とこの裏山ポコッと出たところ、この間のところに入れて、長編みを1目編み入れます。そしたら次の細編みの目に長編みを1目。で、1つ細編みスキップしてます。ここのところにバックして交差編みで長編みを編みます。はい、こんな感じで、2段目とそれから3段目、これをずっと繰り返して編んでいくことになります。もう一度すると、細編みで鎖、細編みのところのこの鎖の部分、ここの裏山と鎖の間に入れて長編みを1目。で、次のこの細編みのところに1目。で、バックして長編みを交差編みで1目。はい、こんな感じでまた端まで編んでいきます。端の方まで編んできました。そしたら残り1目だけ残っているところに最後長編みを編み入れます。これで3段目の終了です。で、次4段目は2段目の繰り返しになるので、2段目を参考にして編んでみてください。2段目、それから3段目ですね。これをずっとリピートして編んでいきます。で、下のタイムコードのところに1段目、2段目、3段目っていう風に書いてあるので、わからない方はそこのところポチッと押していただいて繰り返し見ていただければなと思います。模様編みを19段編んできました。で、下まで測っていくと、リブのこの下までで25センチちょいぐらいです。で、ここからですね、上が始まっているところで 19.5 センチぐらいかなっていう感じですね。横幅を測っていくと、横が42センチになってます。で、ここから脇のところを編んでいくんですけれども、少し左右のところで減らし目をしていこうかなと思います。次の20段目で減らし目をしていくんですけれども、今長編みを編んだそのまんまでくるっと裏を向けます。で、向けたら
一番最初に編み入れるのはこの長編み123、3目あると思います。このね、長編みのところはちょっとスキップするような感じで、この次の目に入れて引き出して3目一度押します。で、次の目に入れて、で、引き出す。で、最後、ここに入れて最後引き出して、この今かかっている4本、これをかけて一気に引き抜きます。これで3目一度で減らし目ができました。そしたらマーカーを目印につけておきます。はい。で、ここからは通常通りです。1、2、3とあったのの一番右から始めるので、細編み。で、鎖が1目。スキップして次は細編み。という感じで、同じ編み方で細編み、鎖、細編み。で、また細編み、鎖、細編みという感じで端の方まで編んでいきます。ここからずっと同じ感じで編んできました。で、残りこの模様編みが残っているので、1、2、3、それから一番最後の目で4目残ってます。で、ここのところはこの最後の目も編まなきゃいけないので、まずは一番最初のこの長編みのところに入れて、で、引き出してきます。で、次の目、この鎖のところはちょっと無視した感じでスキップ。で、次、長編みの頭に入れて引き出して、ここも3目一度にしちゃいます。で、最後はマーカーのついてるところ、この場所に入れて、引き出して4本をかけて一気に引き抜きます。はい、これで3目一度で減らし目がちょっとだけですね、できました。で、また次、上の段、模様編みの段ですね。ここのところでまた減らし目をしていきます。ではまずは長編みの立ち上げ方法で立ち上げていきます。くるっと時計回りに回して長く引き伸ばして、はい。で、ぐるんと引っ掛けます。で、その状態で3目一度したところに入れて引き出してきます。で、かけて最初の2本を引き抜く。で、この状態ですね。今手離しても大丈夫です。この状態で次の鎖のところに入れまして、で、最初の2本を引き抜きます。で、3本になってるのを一気に引き抜いて、これで2目を1目にしました。ちょっと減らし目をして、で、マーカーをつけておきます。そしたら、ここからはもう通常通りに編んでいこうと思うので、左の細編み、ここに入れて、長編み。で、一つスキップした細編みのところに戻って長編みを編む。で、またここからは一緒です。鎖のところから始めて長編み。隣の細編みのところに長編み。で、一つスキップしたところに戻って長編みを編む。という感じで、また左の方まで編んでいこうと思います。ここからずっと編んできました。で、あと残りの目数が、この模様編みの1、2、3と3目と、それから3目一度したところの4目残ってます。で、ここでまた減らし目をするんですけれども、まずはこの鎖のところに長編みを1目。はい。で、次、その隣のところに長編みを1目。で、次のところで減らし目をしようと思うんですね。なので、かけて、まずバックして1目残ったところに入れて、引っ掛けて引き出してきます。で、かけて、最初の2本だけを引き抜いて、で、次またかけて引き抜くと思うんですけれども、この状態でかけて、3目一度したところのマーカーのところに入れて引き出して、かけて2本を引き抜く。で、かけて残りの全部を引き抜くという感じで減らし目をしていこうかなと思います。はい。で、次できたら、次もまたもうちょっと減らし目をしていこうと思います。それでは、そのまんまの状態でくるっと裏を向けます。で、この、2目一度したところ、ここはもう何もせずに、次の真ん中のところの目ですね。ここのところに入れて、引き出して、で、次、この長編みですね。ここのところに入れて、引き出して、2目一度にしちゃいます。
で、またマーカーを目印につけておいて、で、もうこっからは同じように、細編み、で、鎖が1目、細編み。で、また次のところも細編み、鎖が1目、細編みという感じで端の方までまた編んでいきます。ここからずっと編んできました。で、あと残りの目数が1、2、3と3目残っている状態で、ここのところも3目一度をして1目に減らし目をしていきます。で、まずはこの右端の長編みのところに入れて引き出す。で、次、真ん中の目に入れて引き出す。で、マーカーのついてるところに最後入れて引き出して4本をかけて一気に引き抜いて減らし目をしました。はい。これでね、ちょっとだいぶ減らし目ができたかなと思うんですよね。まず、この部分が減らし目できて、今こっちの部分をね、ちょっと減らし目をしました。はい。で、残りはここからずっと通常通りに編んでいこうと思うので、減らし目はこの段で終わりにしようかなと思います。そしたら次、長編みの段ですね。くるっと裏を向けます。で、ここも、長編みの立ち上げ方法でしていくので、端っこの今、最後に編んだ細編みの2目、2目一度じゃない、3目一度したところですね。ここに入れて、立ち上げをしていきます。で、マーカーをまた目印につけておいて、もうここから通常です。鎖のところに入れて、長編み。で、隣の目に入れて、長編み。で、一つスキップしているところに入れて、バックして、長編み。という感じで、また端の方まで編んでいきます。はい、ここからずっと端の方まで編んできました。で、最後のところは模様編みを編んで、長編みを最後、マーカーのついているところに編んで、それで終わりになります。鎖を一つ立ち上げて、裏を向けて、まずは細編みから始まります。長編みの頭に細編みを編んで、で、またマーカーを目印につけて、で、ここからは細編み、鎖、細編み。で、細編み。取れちゃいましたね。よいしょ。細編み、鎖1目、細編み。という感じで、もうずっと続いていきます。もうここからは減らし目も何もしないので、このまんまでもうちょっと高さを出していこうと思います。こんな感じでずっと模様編みのところを35段目まで編んできました。で、35段編んで上の部分ですね。一番上のところで測っていくと、だいたい 35.5 センチぐらいかなっていう感じですね。多少1センチぐらいはね、もう前後をするかなと思うので、だいたい35センチ、36センチ前後ぐらいかなっていう感じかなと思います。はい。で、裾までの長さを測っていきますと、だいたい41センチぐらいですね。さっき測ったのと違う。41センチちょいですね。ぐらいになってます。これもね、1センチぐらい前後あるかなと思います。で、模様編みのところがこっからなので、35センチちょいになっていて、で、減らし目したところ、3段分21、20、21、22と、減らし目をしている段数で、23段目からが減らし目をしてないところになるんですね。これがこの段になるので、ここからだと14センチぐらいの長さになってます。参考にしてみてください。はい。ではですね、次、ここのところをネックのところを編んでいこうかなと思います。で、ちょっとだけ編むんですけれども、このまずはね、真ん中のところをマーカーをつけておきたいと思います。今この目数が53目になっているので、真ん中のところって言ったら27目目になるんですね。で、27目目って数えるよりもこの模様編みでやってった方がいいので、1、2、3、4、5、6、7、8、9目目と、9目目じゃない、9個目の模様編みと、1、2、3、4、5、6、7、8、9目目の模様編みのこの真ん中の目、長編み長編み長編みのこの真ん中の目ですね。ここが一番真ん中になるので、目印としてマーカーをつけておきます。真ん中のマーカーをつけたら、次はこの肩のラインのマーカーをつけていきます。で、目数的には一番端のこの目から数えて15目目のところに両方ともつけてあります。で、模様編みでいくと、1、2、3、4、
5目目じゃない、5つ目のこの模様編みの真ん中の目ですね。こちらの方も1、2、3、4、5つ目のこの真ん中のところの、長編みですね。ここにマーカーをつけました。はい。で、少しだけなんですけれども、この段でですね、減らし目をしていこうと思います。では、まず鎖を1つ立ち上げて、裏を向けます。裏を向けたら、この段は細編みと鎖だけの段になると思うので、まず右端の長編みの頭に細編みを1目編んでマーカーをつけておきます。そしたら次の目からが細編み鎖細編みの順番でマーカーの近くまで編んでいきます。ここからずっとマーカーの少し手前まで編んできました。で、マーカーの一つ手前とマーカーのところが残ってあるんですけれども、ここのところを2目一度しようと思います。まずはマーカーの手前の目と、それからマーカーのところですね。ちょっとマーカーを取ります。と、マーカーのところに入れて、3本を一気に引き抜いて、2目を1目に減らし目をしました。はい、これで1段目の終了です。それでは2段目からはもう通常の編み方でいこうと思います。もうここだけですね。ほんのちょっとだけはい、作ったっていうだけなので簡単です。はい、長く引き伸ばして、くるっと回して、時計回り回して、で、ぐるんと引っ掛けまして、2目一度したところにまず入れて立ち上げていきます。で、またマーカーをつけておきます。で、つけたら、この鎖のところに入れて、長編みで次の目の細編みに入れて長編みで一つスキップしたところに長編みの交差編みを編むという感じで編んでいきます。で、ここに段数書いてあると思うんですけれども、ネックの肩のラインはここまで編みます。こんな感じで肩の部分を4段まで編んできました。で、次5段目の時に細編みと鎖のところになるんですけれども、最終段になるので、そのまんま細編みを1目ずつ編んでいこうと思います。鎖を1つ立ち上げて、で、向きを変えて、まず右端のところに細編み。で、マーカーつけとくと分かりやすいので、つけておいてください。最後ここ剥ぐんですけれども、その時に分かりやすいかなと思うので、つけておいてください。で、次のところも細編みという感じで、はい、こんな感じで端まで細編みを1つずつ編んでいきます。端の目まで細編みを1つずつ編んできました。で、1段目で2目一度で1目だけ減らし目をしているので、目数は14目になってるかなと思います。前身ごろと後ろ身ごろ合わせるときに、かがっていこうと思うので、かがる分だけを残して一旦カットしようと思います。まず1倍で2倍で3倍ちょいぐらい残しとくと安心なので、3倍ちょいぐらい残してカットします。はい。で、カットして、よいしょ、ここのところ鎖1つ編んだ方がいいかなと思うので、鎖を1つだけ編んで、で、引き締めておきます。はい。で、片一方の肩が編めたので、次はもう片方の方も同じような感じで編んでいこうと思います。それではもう片方のこの肩の部分のところは、このマーカーのところから始めていきます。まず糸端は糸処理できるぐらいに残して、結び目を作って、で、このマーカーのところに入れます。で、かけて引き出してきて、そのまんま次の目に入れて、引き出して2目を1目にします。で、またマーカーをつけておきます。でも、ここからは通常通り、もう今まで編んでた感じになるので、細編み、鎖、細編みで編んでいきます。細編み、鎖、細編み。で、減らし目はほんのちょっとここ下だけなので、後のところはもう減らし目なしで編んでたと思います。その分を編んでいただいて、最終段は細編みで、ずっと一つずつ編んで終わる。で、残りの糸をかがる分だけ残してカットするという感じで、わからなければちょっとこちらの方を参考にして編んでみてください。前身ごろも後ろ身ごろ同様に23段目まで編んできました。で、大きさを測っていくと、横幅が約44センチで、上から下まで測って30.5センチぐらいですね。
で、このリブのところから上までだと 24.5 センチの大きさになってます。で、こちらが後ろ身ごろを編んだもので、合わせてみると、ちょっとね、これぐらい差があるんですね。私、この後ろ身ごろを測った時に42センチって言ってたので、なので2センチぐらいの誤差があるんですよね。で、手の、この、なんて言うんですかね、最初ちょっときつめにやっぱり編んでたりとかするのがあって、次に普通にっていうかゆったりめに多分編んでたりとかすると2センチぐらいは誤差があるかなと思うので、皆さんもそんな正確に全く一緒っていうわけではないかなと思うので、そこはもう気になさらずに、ね、着てるとこ伸びたりとかもするので、今の時点では全然大丈夫です。はい。で、これができましたら、次はこの前身ごろのところ、V ネックにしようと思うので、減らし目をここからしていこうと思います。それでは、後ろ身ごろ同様に、まずはこの53目あるうちの真ん中の27目目のところにマーカーをつけておきます。これを基準に左と右とこんな感じで減らし目をしていこうと思うので、まずは一つ真ん中のところにマーカーをつけてみてください。で、ここから編んでいくんですけど、左端と右端、ここはもう減らし目はなしです。この真ん中だけ減らし目をしていきます。それでは V ネックの減らし目のところの1段目です。まず鎖を1つ立ち上げて裏を向けます。で、この段は細編みと鎖の段になるんですが、まず一番最初の右端のところは細編み。ここからスタートになります。で、マーカーまたつけておいて、減らし目の段ってわかるように、マーカーつけといてもいいし、もう真ん中にこれもつけっぱなしにしておいて、ここから上のところが減らし目をした段数っていう風にしていくと、数えた時にわかりやすいかなと思うので、このマーカーはちょっと真ん中のやつですね。これはつけっぱなしにしておきたいと思います。で、次の目からも同じ感じで細編みで鎖が1目細編みの順番で真ん中のマーカーの近くまで編んでいきます。こんな感じでマーカーのすぐ近くまで編んできました。で、マーカーを入れてあと2目ですね、残ってます。で、一番最後はこの2目を2目一度しようと思うので、まずはその右の方に入れて引き出します。で、次はマーカーのところに入れて引き出して、で、この2目を1目に減らし目をします。はい。で、このマーカーはつけっぱなしにしておいて、で、次上の段でまた減らし目をしていきます。それでは長く引き伸ばす立ち上げ方法で立ち上げていきます。くるっと時計回りに回して、2目一度していくんですけれども、まずこの右の今2目一度したところと、それから真ん中のところですね、鎖のところ、ここを2目一度していこうと思うので、ぐるーんと引っ掛けて、2目一度したところ、右端の目にまず入れて、かけて引き出していきます。で、かけて、最初の2本だけを引き抜いて、で、手をちょっと離して整えてからかけて、真ん中の目ですね、ここの鎖とこの裏山の間に入れて、かけて引き出してきて、引っ掛けて最初の2本を引き抜きます。そうすると3本になってると思うんですけれども、これを一気に引き抜いて2目を1目にします。で、マーカーをまたここにつけておきます。そしたらここからは通常通りに次左の細編みのところに長編みで1目ここスキップしたところに戻って長編みの交差編みという感じでまた左の端まで編んでいきます。こんな感じで減らし目をしてからずっと端まで通常通りに編んできました。では次3段目に行きたいと思います。では3段目です。鎖を1つ立ち上げて裏を向けます。で、向けたらここからも通常通りの編み方で編んでいって、またこっちの方で減らし目をしようと思うので、ここからは同じような感じで細編み鎖細編みの順番で編んでみてください。こんな感じでまた端の方まで編んできました。で、細編み鎖細編みと編んで残りの目数が1、2、3と3目あるんですけれども、ここのところは、左の端だけ2目一度しようと思うので、まず3つ目のところですねのところに細編みを1目編んで、この2目で2目一度押します。まずは入れて引き出して、最後はマーカーのところここに入れます。に入れて引き出して3本を一気に引き抜いて、これで目数をちょっと1つ減らし目をしました。はい。ではですね、次4段目に行きたいと思います。
では長編みの立ち上げ方法で立ち上げていきます。時計回りに回して、で、くるーんと引っ掛けて、2目一度したところにまずは入れます。はい、入れてかけて引き出してきて、最初の2本をかけてから引き抜いて、この状態でまた2目一度をね、していこうと思うので、この隣のところの目、ここにも入れまして、はい。で、引き出して2本を引き抜いて、今これ3本、ねじってるのでこうなってるんですけど、この3本を一気に引き抜いて、2目を1目にしていきます。なので各段ごとに目数が1つずつ1つずつ減っていくので、分かりやすいかなと思います。で、またマーカーをつけておきます。そしたら、ここからが通常通りの編み方です。ここからが細編み、鎖細編みってつながっているので、まず鎖のところに入れて、長編み。で、次、隣の細編みのところに、長編み。で、一つスキップしているところに、長編みの交差編み。という感じで、この編み方でまた端まで編んでいきます。こんな感じで端まで編んできました。そしたら次5段目に行きたいと思います。それでは鎖を1つ立ち上げて裏を向けます。で、ここからマーカーの近くまでは通常通りの編み方で、まず細編みから始めて、で、マーカーをまたつけておいて、で、ここから細編み、鎖、細編みの順番で編んでいきます。こんな感じで端のマーカーの近くまで編んできました。で、残りの目数が1、2、3、4と4目残ってます。で、一番右端のところで、まず細編みを編んで、で、次、鎖を編みます。細編み、鎖、細編みなんですけど、ここが細編みの鎖の部分なので、次の目をスキップ。で、あと残り2目残ると思うんですけれども、ここのところを2目一度しようと思います。まずはマーカーの隣の目に入れて引き出します。で、マーカーのところに入れまして、はい。で、引き出して、3本を一気に引き抜いて、2目を1目にして減らし目をしました。では、6段目は長く引き伸ばして立ち上げていきます。長編みの立ち上げをまずするんですけれども、2目一度またしようと思うので、くるーんと引っ掛けて、この2目一度した端の目ですね。ここにまず入れて引き出します。で、かけて2本を引き抜いて、で、真ん中のこの鎖の目、ここのところに入れて引き出して、最初の2本だけを引き抜いて、で、3本になったのをかけて一気に引き抜いて2目を1目にします。で、またマーカーをつけておいて、で、隣の目、ここ細編み1目だけ残ってるので、ここにも細編みを、長編みですね。すいません。長編みを1目編みます。で、こっからが通常通り、この編み方ですね。細編みじゃなくて長編みと真ん中の目に長編み。で、隣の目に長編み。で、バックして一つスキップしたところに交差編みの長編みを編むという感じで端まで編んでいきます。では次、7段目です。鎖を一つ立ち上げて裏を向けます。で、この段は細編みと鎖の段ですね。まず細編みを編んで、マーカーをつけときます。で、隣から細編み。で、鎖が1目、1つスキップして細編みの順番で、この端の近くまで編んでいきます。こんな感じで編んできました。で、細編み、鎖、細編みと編んで、残りの目数が2目残っています。最後はここのところを2目一度するので、まずは1つ目のところに入れて引き出す。で、マーカーのついているところですね。ここに入れて引き出して、3本を一気に引き抜いて、2目一度して減らし目をします。では次8段目です。そのまんまでくるっと向けて長編みの立ち上げ方法と2目一度をしていきます。まずはぐるーんと引っ掛けて根元のところの2目一度したところ、ここに入れて引き出して2本を引き抜きます。で、その状態で鎖のところに入れます。裏山と鎖の間に入れて2本を引き抜いて3本になっているのを一気に引き抜きまして、2目を1目にして減らし目をしていきます。で、またマーカーをつけておいて、
で、次、隣の細編みのところに長編みを1目。で、1つスキップしたところにバックして長編みを1目。で、ここからは通常通りの編み方で端まで編んでいきます。こんな感じで端の方まで編んできました。で、最後はマーカーのところに長編みを1目編んでこの段の終了です。それでは9段目です。まず鎖を1つ立ち上げて裏を向けて、ここは細編みと鎖の段になると思うんですけれども、細編みを編んでマーカーをつけてから、ここから通常通り細編み鎖細編みで編んでいきます。こんな感じでマーカーの近くまで編んできました。で、細編み鎖細編みと編み入れて、残りの目数が1、2、3と3目になってます。で、こんな時あったと思うんですけれども、一番最初は右端のところで細編みを1目。で、最後の2目で2目一度してたと思うので、まずは入れて引き出して、最後マーカーのところに入れて引き出して、3本を一気に引き抜いて2目を1目にします。では10段目です。長編みの立ち上げ方法の段なので、長編みの立ち上げ方法と2目一度していきます。くるんと引っ掛けて、で、ここの右の今2目一度したところに入れまして、引き出してきて、最初の2本を引き抜いて、ちょっと指を離して整えておきます。はい。そしたら次のところ、ここも一緒に2目一度するので、入れて引き出して、で、かけて最初の2本を引き抜いて、3本を一気に引き抜いて、2目を1目にします。で、マーカーをつけておきます。はい。で、そしたら、ここからも同じような編み方なので、真ん中のところ、左のところ、1つスキップしたところの順番で、長編みの模様編みを端まで編んでいきます。こんな感じで端の方まで編んできました。それでは次、上の段に行きたいと思います。では次、11段目です。鎖を1つ立ち上げて、裏を向けて、ここは細編みと鎖の段なので、通常通り編んでいって、またここのとこですね。ここで減らし目をしていきます。こんな感じで端の方まで編んできました。で、残りの目数が1、2、3で4目残っている状態です。で、細編み、鎖と編んで次細編みを編むんですけど、最後の目とそれからその手前の目、ここを2目一度するので、まずは、マーカーの隣の目に入れて引き出します。で、マーカーのところに入れて引き出して3本を一気に引き抜いて2目を1目に減らし目をしました。では次12段目です。長く引き伸ばす方法で立ち上げていきます。はい、向きを変えてぐるんと引っ掛けて、まずは2目一度したところに入れて引き出して立ち上げの未完成を作ります。はい、この状態で今度はこの鎖のところに入れます。で、最初の2本を引き抜いて3本になったのを一気に引き抜いて2目を1目にします。で、マーカーをつけておいて、で、隣の細編みのところに細編みを1目。で、こっから細編み、鎖細編みのところなので、この通常の編み方で編んでいきたいと思います。はい、最後の目にも長編みを編み入れて、これでこの段の終了です。では次13段目です。鎖を1つ立ち上げて裏を向けます。そしたらここの段は細編みから始まる段なので、通常通りマーカーの近くまでは細編み鎖細編みの順番で編んでいきます。はい、細編み鎖細編みの順番で編んできました。そしたら2目残っているので、この端のところを2目一度します。細編みの2目一度をして、これで減らし目をしてこの段の終了です。それではこの今の段でこの減らし目の段が終わりになります。で、ここから残り4段は通常通り何も減らし目もなしで編んでいきます。長く引き伸ばす立ち上げ方法でまずは立ち上げていって、で、この2目一度したところにまずは立ち上げを編みます。で、マーカーをつけたらここからが同じなので、まずは鎖のところに入れて長編み。で、隣の細編みのところに入れて長編み。一つスキップしたところに戻って、交差編みの長編みを編むという感じです。で、今これ、
37段目ですよね。で、38段目、39段目と通常通りこんな感じで編んでいただいて、40段目、後ろ身ごろのところでもこんな感じで普通に細編みを編んで終わってるかなと思うので、普通の細編みで編んで終わってみてください。で、後ろ身ごろでかがる分の糸端残してあるので、前身ごろのところは糸処理できるぐらいに残していただいて、カットして中のところにシューッと糸処理をしていただいたらなと思います。